そうめんなるキッチン動画の視聴者の皆様、こんにちは。どうも、カスカベ紬です。さあ今回は、イカロドンというイカロさんを崇拝する企画になぜか誘われたので、その動画となります。いや、先輩が主催ですよね。あーしはイカロさんについては、焼肉屋でどさくさに紛れてレバーを3皿頼んでいた人ということしか知らないのですが、何ですかその死ぬほどどうでもいい情報。みんなで焼肉屋の全メニューをコンプリートしようみたいな流れだったのに、ひたすらレバー頼んでたイカロさんをあーしは忘れません。まあ、せっかく企画に誘われたからには頑張っていこうと思います。それでは早速始めましょう。レッツクッキングです。まずレギュレーションを確認しましょう。今回は名前がいとかトロから始まる食材を使って一品作るという企画になります。しかし選んだイカロ食材が他の参加者と被ったり、動画にイカロさんへの敬意がなかった場合は失格となります。先輩これ大丈夫なんですか？もはや先輩の存在が不敬罪みたいになってますけど。では作っていきましょう。まず、蚊の食材を使っていきます。鴨の頭です。あ、この動画にはこれらの要素が含まれるので、苦手な人は注意してくださいね。判断が遅い。いや、実はレシピを決める際に蚊の食材だけ何にしたらいいか思いつかなかったんですよ。周りの人に相談しても、あまりいい意見をもらえなかったわけで。本当にまともな意見ないですね。ちなみにこの人たちは全員料理動画投稿者です。マジでろくな人いませんね。大丈夫なのかボイルキッチン会。特にこの人が一番やばいと思う。そんな中、冷凍庫を漁っていたらたまたまカモの頭を見つけまして、その時、僕をイカロさんのために使ってくださいという食材の声が聞こえたので、今回はこれを使っていこうと思います。なぜ食材の声が聞こえてしまったのか。ではこれを鍋に入れ、水を加え、火にかけて、沸いたらクを取り、ここに玉ねぎと人参の皮、セロイの葉、パセリの茎を入れ、1時間ほど煮込んでいきます。皮や葉を使っているのはイカロリスペクト要素、食材を無駄にしないことです。木材食べてる人と比較するのはおかしいと思うのですが。煮込んだらこれをザルでこして、できました、鴨のスープです。ちょっと味見してみましょう。あ、鴨の甘さと少しの臭みを感じますね。まあこれはこれでいいでしょう。次にソースを作りましょう。まずソフリットを作ります。先輩、ソフリットって何ですか？ソフリットとは香味野菜を炒めて水分を飛ばし甘みを引き出したもののことだよ。では玉ねぎ、人参、セロリを切りました。これをププロ君でムンムンしたら、鍋に入れて、オリーブオイルと塩を加えたら、じっくり炒めていきます。炒めました。これでソフリットの完成です。では次にイカロ食材、イの食材を紹介します。シシ肉です。イカロさんの正体は猫とかコアラとかアルマジロとか諸説あるので、私はここでイカロイの施設を提唱したいと思います。イカロ先輩新説シリーズ。ではこれはオリーブオイルを引いて温めたフライパンに入れ、塩を振り焼き目をつけるように炒めていきます。ここに小麦粉と赤ワインを入れてアルコールを飛ばしたら、先ほどのソフリットのお鍋に入れましょう。ここにトマト缶と先ほどの鴨のスープを加えたら、イカロ食材、ロの食材のご登場、ローズマリーです。正直ロはローリエとの2択だったのですが、ローズマリーの方がまだ被らないかと思いこれを選びました。ではローズマリーを加えたら、このまま5時間ほど煮込んでラグーソースを作っていきます。イカロさんリスペクト要素、とりあえず煮る。あ、途中にごぼうのささがきとニンニク、唐辛子も入れています。ごぼういいですよね。ラグーソースにもよく合いそうです。煮込みました。これでラグーソースの完成です。余談で、途中に詰まったらその都度スープを足していったのですが、その結果として先ほど作ったスープを全部使いました。ここ一番の全部煮る要素。さてさて、お次は生パスタを作っていきましょう。ローズマリーを刻み、ボウルに強力粉とローズマリー、塩、水、オリーブオイルを入れたら、水回し、こねるの短縮、これを伸ばして切って、さらに伸ばしたらできました。トスカーナの郷土パスタ、ピチです。イカロさんリスペクト要素、湯蒸し。そこリスペクトする必要ありますか？では仕上げていきましょう。パスタを茹で、ソースを温め、茹で上がったらパスタを入れ、バター、チーズ、塩で味を整え、あえていきます。これをお皿に盛り付けて、仕上げにチーズ、イタリアンパセリ、胡椒をかけたら、できました。イカロドン参加料理、イノシシとごぼうのラグーソース、ローズマリーを練り込んだテチピチです。イカロさんをリスペクトして作っていった結果、なぜかめちゃくちゃ美味しそうなものができてしまったのですが、なんででしょうね。イカロさんを何だと思っているのか。では食べましょう。いただきます。パク。知ってた？めっちゃ美味しい。イノシシと野菜の旨味や甘みが溶け込んだソース、ごぼうの食感と風味、ローズマリー香るもちもちのピチ、その全てが最高ですね。
やはりイカロスさんとゼンニは全てを解決する。そしてカワインに間違いなく合うやつですね。ガハ、うん、美味しいです。ラグソースとカワインの相性はイカロスさんとクロさんの関係のごとく素晴らしいですね。動画投稿者にしかわからないネタやめろ。あ、アクロさんをはじめとした他の参加者の方の動画もぜひ見てくださいね。ごちそうさまでした。いや、美味しかったです。イカロさんを崇拝することにより美味しいパスタが食べれたので大満足です。やはりイカロイズゴッド。はい、それでは今回の動画はここで終わります。先輩、一つ気になるんですが、この企画イカロ丼2023ってありますけど、まさか2024年もやるつもりですか？できるなら4周年記念もやりたいね。ただもしイカロさんが今後動画投稿をしないのなら、4周年記念じゃなくて4回忌になる。勝手に殺すな。ご視聴ありがとうございました。